リーベズの牧口です。本日はですね、不動産取引においてなくなってしまう仕事というテーマでですね、お話しさせていただきたいと思います。ロボティックオートメーションや人工知能の発展によってですね、今後人間の仕事がコンピューターに取って代わられるというのは、さまざまなメディアで目にする機会が多いかと思います。その中で生き残っていくためにはですね、どんなプロにならなければいけないのか、どんな条件を持っていなければいけないのかというお話をさせていただきたいと思います。不動産業界の構造変化という形でですね、2015年ですか、オックスフォード大学のマイケル・オズボーン教授が、ある論文を発表したところから説明させていただきたいと思いますが、あと10年で消える仕事みたいな形でですね、コンピューターにとって代わられる職業が論文としてまとめられました。未来の雇用という形でですね、 The Future of Employment って書いてあるんですけども、最新の技術の中でビッグデータとかを使うことによってですね、なくなってしまう仕事、その中でですね、筆頭格に挙げられているのがですね、やっぱり不動産ブローカーだったりするわけですね。あとは銀行の融資担当というところでですね、 97% の確率でコンピューターにとって代わられちゃうみたいな結果になってるわけです。実際、コンピューターが得意なのはですね、分析だとか解析だとか、あとは処理の効率化だったり、そういったところだったりするわけですね。今不動産取引においてはですね、この分析や解析や処理や作業みたいなものが非常に多いわけですね。不動産取引の中ではですね、営業という観点で関係構築しなきゃいけなかったり、提案能力を高めなきゃいけなかったり、解決策を考えなきゃいけなかったりっていう部分もあるので、どちらかというとですね、なくなってしまうのはこの分析だとか解析だとか処理作業ですね、そういったものはコンピューターに簡単に取って代わられちゃうということで、先ほどの論文でもですね、やっぱり不動産鑑定士だとかですね、会計士みたいな、そういった職業はですね、業務のほとんどが分析だとか解析だとかするので、そういうところは簡単にやっぱり取って代わられちゃうと。じゃあなんで不動産ブローカーというものが 97% の確率で仕事が取られちゃうというふうにまとめられているかというと、情報分析が圧倒的な作業だからですよね。なので、今後生き残っていくためには、こちらのコンピューターができないような関係構築能力だったり、提案能力だったり、解決能力というものを磨いていくことによって生き残りの方策が見つかるというふうに、私は理解しています。ただこの営業というものをですね、結構勘違いしているのが不動産業界ですね。不動産業界の現状、例えばこれ投資不動産の営業の現場で考えてみますと、投資不動産業界っていうのはこの前足にですね、表面利回りが返ってあってですね、あとは気合と根性の世界ですよね。私を信じてくださいと、絶対損させませんからみたいな感じでですね、熱意あふれる営業マンがですね、ゴリ押しで売ってたり、根負けさせて売ってたりする、そういう世界ですね。気合と根性全然否定しませんし、私ももしもしの電話営業からキャリアを始めているので、電話営業1日300件400件かけるみたいなことやってたので、気合と根性はどんなビジネスでも必要だと思うんですね。ただこれはあくまでも関係構築能力でしかないんですね。なのでこれから生き残っていくためには、この関係構築能力だけだとやっぱり足りないっていう話になってくるわけです。提案能力だったり解決能力というものが、一層ますます重要になってくるということですね。例えば考えてみてください。株式投資の世界は、かなり透明性が高まってデータの解析も進んでるわけですけれども、株式投資の世界と投資不動産の世界比較してみますね。例えば表面利回り何パーだから買ってくださいっていう営業トークしかできない人ってのはどういうことかというと、株式投資の世界で PR しか分かりませんって言ってるのと全く同じですね。例えばある株式投資の営業マンが、いやソフトバンクの PR11 倍でお買い得ですから私信じて買ってください、絶対損させませんって言ったら、皆さんだったら買いますかって話ですよね。そんな営業マン信用できないですよね。なので様々な分析をしてプロとしてのアドバイスをするわけですね。 PBR 見たり、25日移動平均線見たり、ゴールデンクロス超えてるか超えてないかの解説をしたり、そういった総合的な分析ができるから、証券アナリストだとかっていう役割っていうのが非常に重要になってるわけですよね。ところが不動産業界っていうのは、そういうアナリストがいない、コンサルタントがいないっていう業界ですね。なのでこれから人工知能が、そういったところを補完してくれるので、不動産営業マンにとってみればですね、そういったところは、逆に言うとやりやすいチャンスになるんじゃないかなと私も思っています。今不動産業界に対する印象は結構悪いですよね。やっぱりどんなアンケートを取ってみてもですね、6割か7割ぐらいがですね、信用できないって言ってるわけですよ。それはなぜかというと、関係構築能力でしか勝負してないからですよね。私信じてくださいよみたいな。で、仲良くなってですね、一番初め電話営業の時ってやっぱり仲良くなることが重要なんで、仲良くなってからですね、じゃあプロとしてお話しさせてくださいみたいな感じで無理やり信頼感だとかプロ感を演出するんですけど、全然そんなの本当のプロじゃないですねっていう話ですね。だからそれが見透かされちゃって、一般の方々には不動産業界信用できないって言われるわけですよ。
で、私ももしもしの電話営業してた時にですね、まあ、やっぱりうさんくさい業界だと思われてたので、電話かけるとですね、まあ、大体がガチャ切りですし、300件のうち250件ぐらいはガチャ切りで、50件ぐらいは怒鳴られるわけですね。で、中にはですね、あんたこんな仕事してて恥ずかしくないのとか言われるわけですよ。で、25年前の話ですけどね。で、私悔しかったわけですね。まあ、売ってる商品別に悪いもんじゃない、持ってる人がいるわけですからね。日本の住宅の4割は投資不動産なので、4割の住宅を提供してるって意味においてはすごい社会的な意義があるなっていうふうに思ってましたけど、まあ、何が悪いのかなって考えた時に、やっぱり売り方が悪いんだな、提案の仕方が悪いんだなっていうふうに、まあ、行き着いたわけですね。まあ、当時私どういう教育されてたかっていうと、考えるんだと、考えるやつは売れなくなると、真面目な提案をするなっていう話をされてきたわけですよ。なので、まあ、バカほど売れるみたいなことをよく言われたんですけど、まあ、そんなこと言ったら不動産営業の方に失礼なんですが、関係構築能力という意味においては、まあ、人間関係作るっていうことだけが重視されてきた営業スタイルだったわけですよね。で、まあ、それはそれで重要なスキルなんですが、それだけじゃ足りないわけです。例えばアメリカのマーケットですね、私悔しかったので25年前にですね、アメリカのマーケットいろいろ調べたわけですよ。アメリカだと不動産のブローカーってどういう立ち位置なのかなって調べた時にですね、アメリカでは医者と弁護士と不動産ブローカーが友達だったら一生いい人生が送れるなんていう、まあ、そういう格言があるわけですよね。医者と弁護士と同じかよというふうな形で私は衝撃を受けたわけですよ。で、なぜかなと思ったら、さっきのやっぱり解決能力だったり提案能力がないからなんですね。例えば今不動産業界の中で IRR とか DSCR とか LTV とか DCF だとか、こういった用語知ってる人いますかっていう話になると、多分ほぼ知らないですよね。ただ投資不動産の分析にはこういった指標をまあ欠かすことができないので、こういった指標を分析しないまま提案している不動産営業マンというのは、すなわち関係構築能力だけで営業成績を上げてるっていう話になるわけですね。まあ、今まではそれでも良かったかもしれないと。ただご存知の通り、今日本の不動産ってまあ過剰供給ですよね。世帯数が5200万世帯しかないのに、物件数は今6000万戸ぐらいあるわけですね。で、一方で毎年毎年100万戸近く作ってるわけですよね。ってことは、まあ不動産っていうのは間違いなく今後二極化していくわけです。いい不動産かそうじゃない不動産かっていうことを見極める能力っていうのが非常に重要になってくるわけですね。まあ、そんなの仕入れネット利回り見れば分かるよって思われるかもしれませんけど、どこに新しい物件が今後建っていくのかだとか、どういうマクロ環境になっていくかだとかっていうことを考慮しないで、今の単純な表面利回り価格だけで判断して、それが本当に将来にわたって長く投資しなきゃいけない投資不動産の分析として、まあ適切か十分かっていうと、まあそんなわけないですよねって誰が考えても分かるわけですね。だとしたら、不動産のプロになっていく、そして人工知能に仕事が奪われないためには、まあ、こういった分析がちゃんとできて、その裏付けをもとにお客様にちゃんと関係構築した提案ができるということが、まあ、今後生き残っていくための、まあ、方策だと思います。これは金融機関も全く同じですよね。ただの融資審査とかって今後間違いなくなっていくので、まあ、そうなってくるとお客様のソリューション営業、問題解決能力、まあ、そういったものをちゃんとやってあげられる人じゃないと今後生き残れなくなってくるわけですね。まあ、電話営業の世界が今不動産業界の中でまあ本当、まあ、主流と言えるぐらいにですね、特に投資不動産の世界はもうメインなんですけども、まあ、電話営業今だと1日400件とか500件かけるとかって聞いてるわけですよ。で、まあ、そんだけかけて疲れないかなと思うんですけど、でもまあ歩合が良かったりするんでフルコミッションとかでまあ頑張って稼ぐわけですね。ただ私もいろいろ25年間この業界見てますから、そういう営業マンがどうなるかっていうとですね、途中で疲れて辞めちゃうんですよね。あとは早く管理職に行きたいみたいな、もう電話営業から卒業したいみたいな話になるわけですよ。本当に誇りのあるプロとしての仕事をしてるんだとしたら、別に辞めてやろうじゃなくてそのスキルどんどん伸ばしていこうって考えるのが当たり前だと思うんですね。医者だって弁護士だってプロ野球選手だってそうですよね。その道極めていこうっていう話になるわけじゃないですか。ところが不動産の投資営業とかだと疲れて辞めちゃうわけですよね。なぜかというとスキルが伸びないからですよ。関係構築能力って、まあ、センスのいい人だと本当に3ヶ月から半年ぐらいで、まあ、結構売れるようになっちゃうぐらい、まあ、見てきてる。私自身がそうだったってわけじゃないんですけど、まあ、そういう事例見てきてるんで、まあ、関係構築能力っていうのは結構高めやすいんですよね。で、一回高めちゃうとですね、もうあとはパターンの繰り返しですから、もう飽きちゃうんですよね。で、辞める人、例えば投資不動産営業辞める人とかってですね、どういう理由で辞めるかっていうとですね、子供に胸を張れる仕事がしたいとか言うわけですよ。みんながみんなそうだっていうわけじゃないですよ。ただそういう人もいるっていうことですよね。毎日怒鳴られてガチャ切りされて恥ずかしくないのとか言われてみたいな話。ただまあ提案の仕方だとか提案能力に問題があるわけであって、ちゃんとした提案をしてるんだったとしたら、別に電話営業だろうが何だろうが、胸を張ってちゃんとお客様の資産形成のために、まあ、きちんとした分析をしてプロとしての提案をしてるんだと誇りを持てると思うんですよね。だから少なくともこういう発言は出てこないはずなんですね。誤解を生まないためにあえて言っておきますけど、私電話営業否定してるわけではないですし、気合と根性の営業自体はどんな仕事でも重要だと思ってるので、
それ自身を否定してるわけじゃないんですけど、それだけじゃもう生き残れない時代になりますよという話ですね。なので不動産営業っていうことを勘違いしているって言ってるのはまさにここで、関係構築能力だけが不動産営業の全てだと思ってるところが、まあ、最大の問題ですね。関係構築能力に加えて提案力だったり解決能力があるっていうのがコンサルタント、不動産コンサルタントになるはずなので、不動産コンサルタントとしての能力を高めていきましょうというご提案なんですね。でコンサルタントってことはどういうことかというと、問題を解決できるってことですから、さまざまな選択肢の中から最適な解決をクライアントのために提案する、それがコンサルタントの役割ですよね。自分の売りたいものだけを売ってるっていうのは、それはただの営業ですっていう話になるわけです。でそれは今後自分の売りたいものだけを売るってことは人工知能とかの発達によっても通用しなくなるわけですね。なので不動産業界が不思議だなと思うのってのはですね、不動産マンがいないっていうことですね。で他の業界ではですね、マンがいるんですね。証券マン、銀行マン、オイルマン、タイヤマンっていうわけですよ。で不動産業界だけが不動産マンって言わないんですね。だから役割じゃなくて、例えば営業とか管理って役割じゃなくて、職業にマンをつけるときってのはこれプロフェッショナリズムの表れなんですよね。俺証券マンだからさ株詳しいぜとかですね、俺タイヤマンだから品質にこだわるぜみたいなことを言うわけですよ。自分の仕事に誇り持っててちょっと自慢したい時ってマンって言い方するんですよね。ところが不動産業界だけは不動産マンって言わないんですよ。なんて言うかというと、不動産屋って言うんですよね。俺不動産屋だからさっていう言い方するわけですよ。でこれどういうことかというと、俺株屋だからさ、俺金貸し屋だからさっていう時の表現と全く同じですよね。まあなんかちょっと偽悪的な表現、これアイデンティティじゃないんですね。これ社会的な役割分担の話ですよ。米屋とか八百屋とか魚屋っていう役割分担の話なんで、個人的なアイデンティティがないんですね。まあアイデンティティって何かっていう話なんですけど、アイデンティティっていうのは自己同一性です。私はこういうものですということですよね。それが職業に現れてるから職業的アイデンティティって言われるわけですよ。ところが職業的アイデンティティがないのが日本の不動産業界の最大の問題ですよね。だからまあ別に不動産マンっていう必要はないんですけど、まあ不動産っていう職業に、まあその役割、個人を示す役割がちゃんとついたものが、まあいわゆるアイデンティティになってくるので、例えば不動産コンシェルジュですとか、不動産コンサルタントですと、不動産エージェントですと、不動産アナリストですと、そういう職業、不動産という職業に何らかの個人を特定できる属性である名刺がついた時に、これがアイデンティティになってくるわけですね。俺不動産アナリストだから不動産市場には詳しいぜって言い方ができるようになるわけですよ。これが、人工知能にはできないことですね。人工知能は単純な分析だとか処理だとか作業、まあ、そういったことをするだけなので、より俯瞰的に見て関係構築をしながら分析をしてお客様に最適な提案をする、まあ、そういったところがですねできないわけですね。なので今後不動産業界の中で生き残っていくためには、こういった職業的なアイデンティティを持つようなスキルを身につけていくということが重要になってくると思います。一言で言うとギークになれってことですよね。まあギークって、まあ、ネット業界とかでよく使われるんですけど、まあ、特定のテーマとか、まあ、分野とかにすごい集中してその分野のまあ最先端の知識だとかを持ってる人たちのことを、まあ、ギークって言うんですね。で、まあ、一方でナードって言葉もあるんですけど、まあ、勉強付きで知識がある人、まあ、これナードって言うんですけど、まあ、似たような言葉なんですが、まあ、ギークになっていくってことですね。なので不動産という、例えば不動産アナリストという分野だとか不動産コンサルタントという分野に熱中して、そのことについての情報収集を怠らず最新の情報をいつも持っている、まあ、こういった、スキルが今後求められていくってことですね。まあこれ賛否両論あるとは思うんですけど、まあ私の考えはこうですということですね。なので、不動産業界って、まあ、時価軸が長い、まあ、例えば新築業界なんて物件が建つまで1年とかなるので、考え方も結構ゆっくりなんですよね。ところがインターネットのスピードってのはまあ急速ですから、まあ、日進月歩、月単位だとか日単位で新しい技術がどんどん出てくるので、それがまあ今後、不動産業界の中にどういう変化を及ぼすかっていうところにですね、スピード感が追いついてないんですね。例えばアメリカではですね、生き残ってるエージェントと、まあ、負けるエージェントの差がもう明確になっていて、まあ、勝ってるエージェントは負けてるエージェントの6倍テクノロジーに投資してるみたいな統計が出てます。なのでこのテクノロジーをうまく活用していって最先端のギークになっていくっていうことがですね、アメリカのマーケットで起こってることなので、だとしたら日本のマーケットでも今不動産テックの普及によって今後起こりますよねって話ですね。なので事実アメリカではですね、従来型の不動産ブローカー大手、超大手不動産ブローカーですね、 KW とかリマックスグループだとかリアロジーとかが、もう我々不動産業界やめますと、テクノロジーの会社になりますっていうことを発信しているっていうのはそういうことですよね。以上がですね、まあ、本日の動画の内容になります。まあギーク、不動産のギークになって不動産コンサルタントになってことが、まあ、生き残っていく道ですよという話ですね。それでは以上とさせていただきます。よろしければチャンネル登録の方お願いいたします。Thank you.